決める前にめっちゃきつい出ちゃうもうはいよ、来たのあれどっち？絶対無理、同時は絶対無理。私いけるいけるいける？そう。もう泣いてる。あ、もう移動してるあれこういう理解でした90度回転時間になっちゃう。普通のくしゃみやったね。すごい涙と鼻水がしい